今回の動画は資金管理には欠かせないバルサラの破産確率後編ということですね。トレードで勝ち残るために必要な資金管理を学びます。投資家の皆さん、こんにちは。空飛ぶ投資家クラウドです。今回も深淵なる投資の世界を覗いてみましょう。今回のテーマはこちらですね。前回に引き続きバルサラの破産確率の後編ということでお送りしたいと思います。バルサラの破産確率なくして資金管理はできません。はい、この動画を最後まで見ると負けない資金管理がわかりますので、ぜひ最後までご覧ください。このチャンネルは FX、株式投資、オプション、ETF などの投資を切り口として、科学や金融、経済、歴史、心理学など、投資の知識はもちろん、投資の楽しさを発信する投資教育チャンネルとなっています。私、クラウドのですね、独自の目線と考え方でできるだけわかりやすくお伝えしようと思います。お知らせです。現在無料のオンラインコミュニティやってます。主に週末ですね、交流会やってます。興味ある方はですね、ぜひ参加してください。手法も公開中です。今のうちにチャンネル登録、グッドボタン、LINE 登録していただけたら幸いです。はい、前回までの復習ということですね、バルサラの破産確率についてお伝えしていこうと思うんですが、まず前回までのね、まとめで2つありましたね。1つ目、勝ち残るためには、勝率 51% 以上、リスクリワードレシオが1対 1.1 以上は、最低限必要だよと。いうことをお伝えしました。で、2つ目がですね、初心者。つまりですね、この場合の初心者というのはですね、勝率が 50%、もしくはリスクリワードが1対1に近い方という形になるんですけども、初心者はリスクを 2% 未満にするべきだよねということをお伝えしました。で、この勝率 50% っていうのはなかなか出ないよと。だいたい 30% から 40% 台ですよということもお伝えしました。まだの方はね、ぜひ以前の動画をご覧ください。じゃあですね、ちょっと復習も兼ねて、一回ね、ちょっとやってみようと思うんですが、バルサラの破産確率っていうのは、この勝率とリスクリワードとリスクですね、損失許容、リスクと、あとこの破産することの定義ですね、100万円から始めて1万円になったら破産しますよという定義を決めます。はい。で、じゃあこの場合ですね、勝率 51%、リスクリワードレシオが1対1ですね。で、リスクが 4% とすると、破産確率はどうなるのかというと、ここに出てきます。98.88%。つまり長い目で、こういう手法をね、ずっと続けていくと、もう長い目で見たらほとんど破産しちゃう。資金を溶かしてしまうよということになります。はい。で、先ほどのデータがこれですね。51%、1対1の 4% で、ずっとやってると 98.8% の確率で破産してしまいますよといったものをですね、今回はですね、勝率を下げます。51% だったものを 50% にして、リスクリワードを1対1だったものを1対 1.1 にします。つまり何をしたいのかというと、勝率とリスクリワードは、どっちを上げた方がより勝ちやすいのかっていうことを調べるためにですね、こういうことをしますね。で、リスクは一緒です。リスクは一緒。はい、そうするとどうなるのか。破産確率はこうやって計算しますね。 50%、 1.1 と。で、リスクは一緒です。計算すると破産の確率は 0.28% と出ました。 0.28% です。つまりこのことからですね、何がわかるのかというとですね、はい、これ勝率下げてリスクリワードを上げましたね。はい、つまり勝率を上げるよりもリスクリワードレシオをですね、上げた方が負けにくい。つまり破産しにくいということになります。FX で言うなら、なるべく利益を伸ばした方がいいよねっていうのはここなんですね。はい。なるべく利益は引っ張った方が破産しにくい。負けにくいよねっていうことが一発でわかりますね。はい。じゃあ今度ですね、51%、1対1の 1% でやると破産確率は0になります。はい。リスクがね、1% なんでね、勝率が 51% 以上、リスクリワードが 1.1 以上あれば、基本的には破産しません。理論上はね。はい。破産しませんので、勝率 51% で、リスクリワード1倍で、リスク 1% にすると破産確率は 0% になります。はい。これを元にですね、これです。破産確率 0%。はい。今まで触れてきませんでしたが、こちらですね、定率と定額というものがありますね。これなんだよって思いますかね。はい。で、これ今度ですね、今まで定率でやってました。定率だったものを定額に変えますね。定額に。これどういうことなのかというとですね、定率っていうのはいわゆるパーセントですね。例えば資金100万円に対して、今回だったらリスク 1% なので、1万円をね、毎回かけます。かけて、トレードする。で、勝って、例えば110万円になって 1%、110万円に増えたとしたら、次かける金額は 1.1 万円ですよね。つまり、パーセントでずっとやっていくと。
で、一方でこの定額っていうのはですね、1% だったら一番最初トレード始めます。始めますと時の金額をずっと固定にします。例えば100万円で 1% なんで1万円です。掛け金1万円です。で、それは勝っても負けても常にずっと1万円でやるということですね、定額というのは。はい、定率だったものを定額に変えるとどうなるのか。そうなるとですね、破産確率 0% だったものが 1.81% に上がってしまうんですね。ここですね、1.81%。はい、こっちは一緒です。定率から定額に変えました。そうすることによって破産の確率が 1.81% になってしまうわけなんです。これはつまりどういうことか、0% で理論上は負けないよねっていうものだったものが、定率だったものを定額に変えてしまうと破産してしまう確率が上がってしまうということになりますね。はい、つまりトレードで置き換えるとどういうことかというとですね、はい、ロットが固定です。毎回どんなに資金が増えても減ってもですね、ロットを固定でずっとやってしまうと破産確率が上がっちゃう。つまり破産してしまう確率が上がってしまうということなんですね。はい、このことからですね、今日のポイント1つ目ですね、勝ったらロットを上げて負けたらロットを下げる、これが一番重要です。重要。はい、これをもう一回言いますね。勝ったらロットを上げて負けたらロットを下げる、これが基本的なものになります。基本的な考え方はこれです。ただ皆さん自分の胸に手を当てて考えていただきたいんですけども、はい、勝ってロット上げます？上げませんよね。勝ったら大体そのままのロットでいくと思います。はい、じゃあ負けたらどうですか？負けたら逆にロット上げてません？その損失を取り返そうとしてロット2発でパンパンと打ってしまったりしますよね。はい、つまりその行為って何をやってるのかという、自分から破産の道に進んでいるということです。はい、これの逆をやってるところですね。負けてロットを上げるってことは自らが破産する。お金を失う方に自分で歩み寄っているということになってしまいますので、基本的な考え方はこれですね。勝ったらロットを上げて、負けたらロットを下げるのが基本です。どれぐらいロット上げるの、どれぐらいロット下げるのっていうのはまた別な機会にお話ししますけども、これが基本な考え方なんですね。はい、これをしっかりと押さえておいてください。まだまだ続きますよ。はい、じゃあ具体的にトレードのね、ケースに当てはめてみようと思います。2つのケースをご用意しました。A さんと B さんです。はい、A さんの勝率は 40%、リスクリワードは1対2になりますね。はい、B さんの場合は、勝率が 60%、リスクリワードは1対1でした。で、お二方とも検証してこういう手法を作ったとします。で、破産確率はですね、どちらも 0% になります。0%。破産確率はどちらも 0% です。このようにですね、手法、トレードスタイルによってリスクリワードと勝率のバランスは違うんですね。後で最後にまとめますけどもね、こんな風にバランスが違います。これをちょっと具体的にね、紐解いていきましょう。まず A さんの場合です。A さん、はい、勝率 40%、リスクリワード2です。はい、勝率が 40%、リスクリワードが2ということは、簡単に言うとですよ、10回トレードしたら6回は負けてしまって、残りの4回のトレードですね、6回負けてしまって、残りの4回のトレードでは損切り幅、例えば損切り幅30に設定したんだったら損切り幅の2倍の利益を出している。つまり30で設定したんだったら60の利益を出しているということになりますよね。はい、ここでしっかりもっと冷静に想像して考えていただきたいんですけども、勝率が低いってことは負ける可能性が高いんですよね。エントリーしてもまた負けた、はい、エントリーしてまた負けた、なんだよ勝てないじゃん、ずっと負けた、はい、耐えられますかね皆さん。はい、逆に負けてですよ、また負けたよ負けたよ、その負けを取り返そうとして2発ロット打ったりしません？パンパン2倍のロットでエントリーしたりしませんかね。それは先ほどもご紹介した通り、自分から破産の方に歩いてるわけになりますからね。はい、そういう行為はやっちゃいけません。はい、一方で損切りの2倍の利益が出るまでポジション持てますか？損切り幅を例えば30ピップスにね、損切り幅設定するんであれば、毎回60ピップ持ってないとこのデータは出ませんからね。60ピップスぐらい持ってなきゃいけないんですよ。もう切りたくて、その利確したくてうずうずしませんか？途中で利確したくなりませんか？はい、以上のね、今紹介したような状況に耐えられるのであれば、リスクリワードレーションを大きくすることに集中するべきなんですね。リスクリワードを大きくした方が、先ほどもご紹介しましたけど、勝ちやすい、破産しにくいということになるので、この状況に耐えられるのであれば、リスクリワードを大きくすることに集中するべきなんです。はい、そうなるとですね、必然的にスイングトレードのようなポジション保有期間がですね、長いトレードスタイルになってきます。で、トレードスタイルの話はね、また別の動画で詳しく出していこうと思いますので、ぜひお楽しみにしておいてください。はい、で一方で B さんの場合です。B さんは勝率 60%、リスクリワードが1ですね。はい、これも破産確率は0になります。で B さんの場合は A さんと違って勝率が高い。 A さんは勝率 40% だったのに対して勝率こっちは 60% です。
はい、勝率が高いので精神的負担は小さくなりますよね。つまり、トレードをずっとしてたら、よし勝った、今回も勝った、今回負けちゃった、よし勝ったみたいな感じですよね。はい、ただ勝率にこだわる必要があるんですね。勝率にこだわる必要があるため、トレードのスキルが大切になります。つまりこれ何を言うのかって、高度の技術、トレードのね、高度の技術が求められるしてしまうということになりますね。はい。なので、さらにどのようにですね、チャートが動いても対応できないといけませんので、すぐね、損切りになったらスパッと切っちゃりしないといけませんから、どのようなチャートがね、動いても対応できるようにですね、ポジションを持っている間はある程度、チャートを監視しておく必要があるわけなんです。ずっと見てるというのはまたちょっとね、スキャルピングとかになるとまたそうかもしれませんけど、デイトレードであれば、ある程度ですね、ある程度チャートを監視しておく必要があります。はい。そうなると必然的に、デイトレード以下の、ポジション保有時間、1日でポジションを手じまうようなトレードスタイルになる。比較的短いトレードスタイルという形になりますね。はい。で、この今日のポイント2番ですね。はい。バルサラの破産確率はトレードスタイルを決めるのにも活用できます。はい。で、このトレードスタイルについては、先ほどもお伝えしましたけど、またね、詳しくお伝えしていこうと。初心者がハマってしまう罠とかもありますからね。はい。決めるのにも活用できます。で、これまでの内容をね、ざっと整理していこうと思うんですが、まず簡単にね、まとめてみましょうということで、バルサラの破産確率は3つですね、変数。勝率、リスクリワード、リスクですね。この3つで決まります。3つで破産してしまうのかどうかっていうのが決まってしまいます。はい。で、勝ち残るには最低でも、リスクリワードが1対 1.1 以上、勝率は 51% 以上の手法が必要ということになります。これはもう前回のね、前編の方でね、ご紹介しました。で、基本的にリスクリワードと勝率っていうのは反対の動きをします。トレードオフって言ったりするんですけども、反対の動きをします。なので、つまり、勝率が 100%、リスクリワードが1対10のような手法は不可能なんです。これ私も散々やりましたね。はい、もう損切り幅を、損切り幅設定しないで、リスク、利確をね、例えば数ピップとかにするんですよ。それをやっても出ませんからね、こんな数字は。もう、ありえない、不可能なんですね。つまり、勝率を上げようと思うと、リスクリワードを上げようと思うと勝率は下がってしまう。逆もですね、勝率を上げようと思うとリスクリワードが下がるんですね。はい。これがしょうがない。これ相場の仕組みですからね。これはしょうがありません。ただ、もちろんですね、ある程度両方とも高めることはできます。はい。ただ勝率 70% でリスクリワードが1対5とかね、そういうのは全然できるんですけども、ある程度のとこまでいくともうそれ以上は無理と。限界があります。はい。この2つのバランスですね。2つのバランスというのは、トレードスタイルによって全く異なります。先ほどお伝えしました A さんと B さんの話ですよね。はい。A さんは、勝率が 40%。で、B さんは勝率が 60% っていう感じだったんですけども、デイトレード、スイングだったりね、いろいろ変わってしまいます。ここで大事なことはですね、勝率とリスクリワードはあくまでも平均であるということ。これ前編でお話ししました。さらっと一番最初にお話ししたんですけども、あくまでも平均のことを表します。特にリスクリワードですね。リスクリワードは平均の利確幅と平均の損失幅みたいなもの平均なので、つまり、たくさん検証してデータを取ってから算出されるものなんですね。つまり、後でご紹介しますけども、ルール通りにトレードした場合の成績になります。はい。なので、1回1回のトレードで、例えばリスクリワードが、勝率を意識しすぎてはいけませんと。1回1回のトレードで、私はじゃあ損失は、例えば20ピップスにして、利確幅は 1.5 だから、じゃあ30にしようかなってやって固定してトレードすると、それは勝てないんですね。なんでって言ったら、損切りに引っかかる確率が高いから、確率分布が高いからなんですよね。はい。これももう散々私も検証して学びましたけども、ぜひ皆さんもやってみてください。なので、損切りを設定して、広めに取っといて早めに切るみたいなのが、ベターというか普通の選択ですね。はい、早めに切るようにする。で、利益が伸びてあるんだったらなるべく伸ばす。それもちょっとね、難しい話ですけどもね。はい。なので、あくまでも平均のリスクリワードということになります。毎回のトレードで損切りに対する利確幅を決めるってわけじゃありません。あくまでも平均ということを意識してみてください。はい。そうですね。あくまでもルール通りにトレードすることにしっかりと集中して、トレードすると
ルール通りにやるとこのデータが出るよねっていうふうに検証をしっかりすることが大事ということになりますね。はい。で、今回のまとめですね。バルサラの破産確率はトレーダーの必修科目です。これは本当に必修科目です。バルサラの破産確率を知らずして勝てるはずがありません。なんとなく分かっている方もね、いらっしゃると思いますけども、これを知ればですね、大きく負けることはありませんのでね。はい。で、この破産確率を使うために、まずは検証をしましょう。前回もお伝えしました。とにかく検証。もう何百回、何千回と私も散々検証しました。その検証が大事です。とにかく大事ですので、ぜひやってみてください。はい。もしですね、今回この動画が良かったと思ったらですね、チャンネル登録、高評価、コメント等々応援していただけたら幸いです。また次回をお楽しみにということで、また私のトレード手法、またオンラインコミュニティ、ちょっと興味あるなって方は、ぜひ LINE 登録していただいて、入っていただければなと思います。ということで、ありがとうございました。